ミノーマンは少ないですね、黒骨は。みんなスプーン、うん、みんなスプーン、みんなスプーンで縦ずりやっとる。みんな狂ったように、みんな狂ったようにスプーンで縦ずりやっとる。うん、俺縦ずり嫌いだから普通にミノーとか使っとるけど、まあ、デジ巻きとかはするけど、逆にミノーだと釣れそう。ニジマスは死ぬほど釣れますよ。だと俺あのニジマスミノーで釣ってますもん、うん、ちゃんとミノー、あのザッカーとか、あれだ、何だっけ、忘れた。まあザッカーですわ。ザッカーで基本的に縦釣り多い、うん、みんな結局釣れんからさ、結局みんな釣れんから縦釣りがめっちゃ多い。ちっちゃいチンチクリーンなルアーで縦にヒョンって上げてスーッと落とす、ヒョンって上げてスーッて落とす、ヒョンって上げてスーッて落とすみたいなことを一生やっとる。俺そんな中で、なんだろう。まあ、ボトムのデジ巻きとか、ボトムのデジ巻きもそうだし、あとミノーとかガンガン使っとるから、俺の場合。だから俺がミノーとかで釣っとるのを見ると、他の人もミノーとか使ったりする。クランク使うと、あれよ。あそこはね、あそこクランク使うとね、さっきの、マックス田中みたいなのが釣っとった金魚みたいなやつしか釣れんわ。あそこクランクは金魚、うん、クランクは金魚しか釣れんわ、うん、まあいろいろ攻略法があるんですよ。なんか面白さがなくなるから あんまり話さんけど、攻略法はいろいろあるんだけど、面白みがなくなるからあえて話さんようにします。ただあそこは普通にミノーでガンガン食ってきますよ、うん、クランクでもまあ一応食わせ方によれば食うし、スプーンでも一応食わんことはないんだけど、まあまあ難しかったりするっていう、うん、ここら辺もね。だからフライも結局禁止になったわけよ、これで、うん、フライ禁止すごかったらしいよ。結局揉めに揉め散らかしてフライもダメになったらしいよ。うん、そのフライのじいじたちともう揉めに揉め散らかして、もうフライやめたってなったらしい、うん、フライマンがね。そう、あ、そうそうそう、それでね、それこそあれですよ、何やったっけ、それこそ11月からルアー専用のポンドになるから、入れる魚のその種類も増やしていきたいなみたいなことは言ってました。まだ確定ではないんですけどね。うん。ルアー専門になるから、あとはロックとかさ、ロックとかジャガーとか、ああいうミノーで楽しい魚っておるじゃないですか。ミノーで楽しい魚たちをそのルアー専用になるから入れてくのも面白いんじゃないかっていうので考えてました。なんかオーナーさんはね、確定ってわけじゃなかったんですけど、もしもルアー専用でいい感じだったらっつって、そのね、やっぱミノーで楽しい、うん、ミノーで楽しいそのロックとかジャガーとかを入れていこうっていう。ただオーナーさんがあんまり好きじゃないらしくて、ロックとジャガーがロックとジャガーがあまり好きじゃないらしくて、だから今度あれだな。あ、パパさんこんばんは。まあ近々あれですよ、そやな、11月の頭にでも黒骨の新しいレギュレーションの話、俺が管理人さんに聞いた、まあ話を踏まえながら、新しくそのルアー専用になったことで黒骨でレギュレーションの話、ちょっと1個の動画にまとめますわ。うん、黒骨のレギュレーションの話。好きじゃないらしいんです。基本的にあそこって、キャッチ&イートなんですよ。キャッチ&リリースじゃなくて、キャッチ&イート。うん、釣った魚は食べましょうねっていう、そういうね、モットーの釣り場なんですって。それはもう22周年
もう迎えてますけど、22年間ずっとそれは変えず貫いとることなんやって。釣った魚を食べましょう。で、基本的に食べることをその前提としてあれこれするんやけど、その捌くのもちゃんとやってくれるわけよ、オーナーさんがね。釣ってこれ持ち帰りたいっていうことになった場合、そのオーナーさんがじゃあ捌きますよみたいな、内臓とかも全部出して、うん、そう、全然捌いてくれる。で、捌いてくれるよっていうことなんですけど、ロックとかそのジャガーって独特のぬめりと臭みがあるらしくて、うん、他のニジマス系と比べて独特の匂いと、その匂いとぬめりがあってね。で、まな板が1個だから、感触も気持ち悪いし、まな板が1個だから、例えばじゃあニジマス3のね、ニジマス3釣れました、ジャガーが3釣れましたっていうことになった場合、そのニジマスニジマスニジマスジャガージャガージャガーじゃないとダメなんですよ、さばくタイミングとしてね。だってまな板がぐちゃぐちゃに汚れるから、匂いつくからね、ニジマスはまとめてさばきたいしね、ジャガーはまとめてさばきたいわけなんですよ。けど釣るタイミングっていうのは客次第じゃないですか。例えば朝7時にスタートしてね、じゃあ朝、8時とね、8時と10時に魚を釣りましたっていうことになった場合ね、じゃあ9時にジャガーを釣ってしまったらどうするんよって話になんねえかね。ニジマスジャガーニジマスっていうタイミングで釣ってしまうとね、ニジマスやってちゃんとまな板洗ってからまた次のニジマスをさばくはめになるんすよ。もうなんかおっくうってそれがひたすら手間だみたいなことを言うてましたね。確かにと思ってまあやるっちゃね、求められはもちろんやるけどって。ただそのね、ほらニジマスの人にさ、ジャガーのさ、臭みをさ移すわけにはいかんからさね、そこら辺に気使うのがすげえ億劫みたいなことを言ってましたね。確かにと思って、うん、だからなんか入れるのがちょっと気が引けるというかちょっとなんか敬遠しとるみたいな話聞いてははみたいな、確かにみたいな思った。でも基本的にキャッチアンドイート。で、何やったっけな、キャッチアンドイートなんだけど、例えばね、なんだろう、持ち帰らん人でも置いてっていいんだって。うん。まあ、俺もそうなんだけど、キャッチアンドリリースの人なんよ。あんまり持ち帰る人じゃなくって。うん。だって富山からだからさ、なんか結構時間かかるし。富山からだから結構時間かかるしさ、そこら辺なんか億劫だから、俺もキャッチャーのリリースの人なのよ、うん、けどそこは置いてっていいんだって、その持ち帰れんで。例えばほらフックがエラに刺さったりとかしてさ、出血しましたっていうニジマスが現れたとしようね。だから出血しっぱなしじゃ魚死んでしまうわけじゃないですかね、当たり前ですけど。けど俺は持ち帰りたくないわけですよ。じゃあそういう時どうするかって言ったら、置いてっていいんですって。管理人さんに、すいません、これ出血してしまってもうほっといてもどうしようもないんで、これ置いてくんでさばいて他の人にあげてくださいっていうのができるんやって、うん、自分は持ち帰らんけど、その他のお客さんにもう配ってくださいみたいな。殺しっぱなしじゃなくて、どうせ殺すんやったら他の人にもっていう。初めて行った時に、その帰りにね、あ、これ別の人が釣って置いてったやつなんだけどって言って、ぜひね、せっかくだからもらってくださいって言われてさ、そうなんですか、ありがとうございますって言って、ね、さすがにその時はもらって、コンビニで氷買ってさ、冷やしながら帰ってったよ。うん。だからそういうやり方があるから、その血出したからっつって、無限にリリースするんじゃなくて、素直に申告して、ね、素直に申告して、そのどうせ死ぬんやったらちゃんとやって、ね、キャッチアンドイートの精神でね、自分が食べんのやったらみんなに食べてもらえばそれでいいじゃんっていう、うん、
やっぱ死体が浮いとるのってやっぱ良くないからさ、釣り場にね。だからそういう、ね、話をいっぱい聞いてさ、うわすっげえと思って、だから本当にそういう感じで増えていけばいいのにみたいなことは本当に思った。うん、だから本当にね、結構なんか気が強い人なんだけどね結構なんか強い人なんだけどね、気が、うん、オーナーさんって。けど本当にあの魚のことめっちゃ考えとる、魚のことめっちゃ考えとるし、そのお客さんのことめっちゃ考えとるしって、うん、すごい人やった。だからそういうのもあるからちゃんと置いてってもいいよっていうことになった。うん、そうめっちゃ素晴らしいと思って、そういうのもあるから、うん、で特にレギュレーションとかもそうだけど、やっぱ悪さするやつってめっちゃおるわけよ。あのポケットの中にさ、本当になんかペレットルアーとかさ、鼻くそみたいなやつとか、あとフェザーとかさ、ああいうのをね、見えんところに置いて、隠し持ってポンドに入って、それで魚釣ってみたいな、うん、ことをするやつがもう死ぬほどおるらしいんよ。もうアホほどおるらしいんよ。そういうやつらは帰れって言われるから、うん、レギュレーション違反のやつってもうオーナーが見つけたりしたら帰れって言われるんよ。関係なくもうお前は客じゃねえ、帰れみたいな、うん、あまりにもひどかったらできんじゃ言うて、もう来んなみたいなっていうのを平気で言える人なのよ。だからそのなんだろう、オーナーさんももちろん見てはおるけど、同じその一緒にその釣り場におる釣り人同士でどんどんそういうのに関しては通報してくれって。そういうなんかアホみたいなやつがおったらどんどん通報してくれって、むしろ通報してくれんと俺だけじゃ目が届かんからって、うん、だからそのなんかトラブル云々を怖がって、やっぱさ通報見て見ぬふりっていうのがやっぱ多いじゃないですか、基本的にさね。そういうねレギュレーション破る悪いやつだからさね、通報したらなんか変な目に遭わされるんじゃないかみたいなことで、やっぱね揉めたくないからさ、釣りしに来とるに。だから結構見て見ぬふりってのがどこの釣り場でも当たり前にあるんだけど、けど黒骨に関してはもうオーナーがマジで勝ち気な人、もう気がすげえ強い人だから、うん、だからもう本当にむしろどんどん通報してくれって、影からでもいいからって、うん、別にそのバラすわけじゃないからさね、通報者を。だからいろいろね、そういうのもどんどんやってほしいって、そういう話も聞いたしね、なんかすげえなーと思った。そういうこと考え、でもそういうのを考えとってやっぱ22年それでね、できとるしさね、それで22年釣り場ってのをさ運営できとるわけだしさ、うん、だから黒骨11月の黒骨はね、すごいおすすめ。むしろみんなで黒骨行きたい、みんなで黒骨で集まって釣りしたい。何人からだったっけな、一応ね1日上限30人で決まっとるのよ。うん、1日上限30人っていうキャパがもう決まっとって、やっぱコロナの関係があるから、うん、1日上限30人とは決まっとって、何人以上だったっけな、何人以上かで貸し切りもできるみたいなこと言ってたな。結構大人数になるけど、みんなでドカンとやりたいよね。俺はもう来月リベンジ行くから、俺来月ちゃんと伊藤釣りに行くから、うん、もう大体釣るその大体のメソッドは分かったから、うん、大体のメソッドは分かったから、あとはもう釣るだけ、実際現場で合わせるだけ。だから次回はペンタの2ポンドじゃなくて4ポンドかな、ミノーとかやりたいから、うん、エリアリア X とあとペンタの4ポンドだけでいいかな。6ポンドはちょっと高反発すぎて喧嘩することになるから、多分伊藤と硬くて、うん、6というよりは4くらいが多分ちょうどいいかなと思ってる。
宮城からだと5時間弱だ。富山と一緒くらいですよ。5時間弱なんてもうあっという間ですよ、うん、ちょろいちょろいっすよ。5時間なんてちょろいじゃないですか。だ一緒くらいですよサンドさん。黒骨黒骨なんて岩線に毛が生えたくらいですか。岩線プラス20キロ違う20キロくらいか、岩線プラス20キロぐらいですよ感覚で言ったら。岩線のもっと奥なんで。関東圏の釣り場ですか。群馬です。群馬、群馬県桐生市だ。岩線だ本当に。だ岩線プラス20キロぐらいだ。ここここ宮城と富山大体一緒くらい。でもこっちって4時間ちょっと、5時間であれは着くからな。高速降りてからのグネグネが退屈で。今ちょうどあれですよ、土砂崩れの関係でちょっと迂回ルートになってますよ。そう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 、いや大体高速降りてからそうですよ。一緒一緒、沼田の高速降りてから進んでいく場合は桐生から行くんだったらあれだけど、そうやな、桐生もそうだし、伊勢崎、駒形、高崎、沼田のインターとかで足柄、俺の場合は沼田から沼田で降りてのさね、赤城、伊香保、伊香保で山道をずんどこずんどこと、だから多分どっかここら辺で行くんじゃないかな。アツシさんこんばんは。今から出勤大変っすね。全然いいっすよ。めっちゃいい。黒骨行きたいな。みんなで伊藤バンバン借りたい。伊藤狩りしたい。伊藤狩り。みんなで伊藤狩りしたい。黒骨で。伊藤狩りがしたいぜ。確かね、1日10人超えたら、1日10人超えたらね、10人ごとやったっけな。10人単位で、お客が増えると1人1本のね放流がサービスされるんやって。マイトやったっけな。1人1本マイトサービスで放流してくれるらしいよ。10人おったら1人1本だったっけな。どうやったっけ。何があって忘れたけど、ちゃんと放流してくれるんやって、サービスで。土日が基本的に放流、絶対放流なのよ。土日が必ず放流でやるんだけど、平日だとしても10人以上おったら特別に人数分のでかい魚を放流してくれるっていうおまけ付きなんだってさ。俺初めて行った時ね、月曜だったっけな、あの時。その時確か十何人おってね、確かに放流されとったんよ。あーと思って、だからあの時放流しとったんだと思って。で土日は絶対放流。